Okay, am Kampfsystem muss man sich erst gewöhnen. Lena no soukouhei aite ni yaru. Zettai ni ikinobite miseru. Boah, ich glaube, das wird noch richtig schwer mit dem Kampfsystem. Okay, so sollte es mir leichter fallen. Jetzt kommen zwei Gegner auf einmal. さっさと逃げればいいだろう。今のうちに我らレナの問題に首を突っ込むな。 お前、二人がかりの方が確実よ。それにダナ人に借りを作る気もないわ。勝手にしろ。Yes, jetzt habe ich ein Teammitglied.
いいこと。私の判断に動く。くれぐれも邪魔にならないように。こっちは不慣れなんだ。約束なんてできるもんか。 Geht doch. Naze, was ich euch helfen kann. Danajin und Renajin haben eine Gründe, die ich nicht helfen kann. Ich bin auch nicht Rena. Aber die anderen sind nicht so gut. Was? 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 俺は自分の過去を覚えていないんだ。顔もこのありさまで何の手がかりもない。それで私が何か知っていると思ったわけ？顔もわからないのに。ああ、そうだよ。だからあんたを助けたのもただの俺の都合さ。それにどうせ俺は傷の痛みも感じないしな。痛み？あなた痛みを感じないの？ああ。 痛みも顔も記憶もない。自分が奴隷だってこと以外、俺には何もないんだ。名前は？それもわからないの。鉄仮面。俺を拾ってくれた人がそう名付けたんだ。本当の名前があるってことを忘れないようにって。そう。今度はどこに行く気だ？外よ。そのために戦ったばかりじゃない。 Okay. Dann gucke ich mal, ob ich hier rauskomme irgendwie. Aber es ist spannend. Schon scheiße. Ich bin nicht so gut. あれを奪い返せば殺しても構わん。突撃！あっ。
Heftig. その手。ああ、痛みを感じない体で助かった。痛みがない。おい、そうなのか。動かないで。え？これが私の精霊術よ。使い手をも焼く炎の剣とそれを癒す治癒の術。痛みを感じない男と触れると痛い女か。ありがとう、シオン。さてと、敵の残党が体勢を立て直す前にさっさと突破するか。鉄仮面、お前も来るか。もちろんだ。ここまで来て一人帰るなんてありえない。私を解放する気はなさそうね。気の毒だがな。一緒に来てもらう。なら一つ言っておくわ。あの炎の剣は私が許さない限り使えないわよ。それには及ばん。あの一撃を逃れた奴はそう多くなさそうだからな。あの炎の剣の力、鋭度に匹敵するかも。いえ、もしかしたらそれ以上の。本当に大丈夫なのか。何の話。傷だ。敵の攻撃がまともに当たっただろう。それにあの炎。当たったのはマスターコアのところだから何ともないわ。炎も熱くはなかった。多分精霊力が形を成す過程だったから。それを言うなら、あなたは本当に痛みがないのね。信じてなかったのか。そういうわけじゃないわ。手に大やけどを負って平然としているのを見て改めて実感したというだけ。皮肉なものね。触れたもの全てに痛みをもたらす私が同じ痛みをもたらす剣を使うことができないなんて。自分も痛みを感じなければって思うのか。気づかないうちに指が燃え落ちるかもしれないんだぞ。だから何？いいこと。私には力が必要なの。今まで見てきた中で、あの炎の剣より強力なものなんてなかった。目的が果たせれば、自分がどうなってもいいっていうのか。知ったような口聞かないで。俺にはわからない。そんな。自分で自分を捨て駒扱いみたいにするなんて。奴隷が強いられてきたことを望んでするなんて。イエイ、Freund gefunden。HP wird durch die ganze Gruppe geteilt. グラニード城、このカラグリアを支配するスルド、
リエゾの居城よ。こんな位置から見たのは初めてだ。あの城、そしてあそこにそびえる炎の門、あれこそがまさしく俺たちの打ち壊すべき壁だ。あれがある限り俺たちに自由はない。自由、行くぞ。Also bis jetzt gefällt mir das Spiel wirklich sehr. Ich bin schon tot.Ich muss vielleicht besser auf mein Leben acht geben.Okay, Strategie, Arts, Objekte. Achso, okay. Hier kann ich mich also auch heilen. Okay, und hier kann ich die ganzen Strategien anpassen. Okay, dann gehen wir mal weiter. Ich will ja gar nicht zu lang rum experimentieren. できるだけ取っていきましょう。
Ich hätte eigentlich voll Lust, gegen ihn zu kämpfen. Okay, komm, kämpfe gegen den. Okay, war vielleicht doch keine so gute Idee, gegen ihn zu kämpfen. Er hat mich ja One gehittet. Okay, ging aber. Ich muss hier nur lernen, mehr auszuweichen. ここらで一息入れるとするか。俺はまだいけるぞ。お前はそうかもしれんがな。幸い夫の気配もない。休めるときに休むのも生き残る秘訣だ。分かった。 本来は交代で見張りを立てる。今回は俺が注意するから心配するな。こんな風に炎を見つめたことはなかった。なんていうか落ち着くな。のんきなものね。そこら中ズーグルがうろついているっていうの。そういうな。心を休めるのも大事なことだ。案外こいつは大物かもしれない。 Oha. Sehr geschummelt, was die mir hier alles geben. Jetzt brauche ich es nicht. Master Quarker. なるほど。鋭の兵隊が躍起になって追いかけるわけだ。それが彼女の胸の宝石の名前なのか。そうか。お前は記憶がないんだったな。知る機会もなかったか。お前は俺たちダナが日々何のために働かされているか考えたことはあるか。そう言われると。 資源を採掘するためだろうとしか。本当に資源だけが目的なら、レナの技術でもっと効率よくやれるはずだ。わざわざ人力に頼るんじゃなくな。いいか。連中が本当に求めているのは資源なんかじゃない。精霊力だ。 物や生命に宿る精霊力をあらゆる形で絞り取る。それがこの300年間レナ人がダナで続けてきたことだ。そう、物質からは機械で、ダナ人からはコアを通じて。
そして集めた精霊力は修霊機を経由してマスターコアに蓄えられる。だが何のためにそんなことをするんだ。精霊術を使うためにそこまでする必要があるのか。王を選ぶため。王ってレナの王様ってことか。そう、5人のスルドがあらゆる手を使ってマスターコアに精霊力を集める。そして期限までに一番たくさんの力を集めた者が次の王となりレナ本国に君臨する。それが数年おきに繰り返されるレナのスルドぶりが。要するに俺たちダナ人はレナの王様選びのための生贄で、マスターコアはスルドが力を溜め込むための器というわけだ。冗談じゃない。じゃあ俺たちはそんなことのために死んでいくのか。落ち着け。頭にきてるのは別にお前だけじゃない。前置きが長くなったが、俺が聞きたいのは別のことだ。レナ人のお前がなぜマスターコアを盗んだ。それとあの炎の剣は何だ。あの剣はマスターコアの精霊力が実体化したものね。どうして剣の形を取ったのかは私にもわからない。本当よ。あの剣を使うにはお前の許しがいると聞いた気がするが。私はマスターコアの活動をある程度抑えることができる。精霊力の供給がなければ剣は権限できない。そういう意味よ。それでお前の狙いは何だ。スルドでもないのに王になろうってのか。全てのスルドを倒すこと。まさかレナ人の口からそんな言葉を聞くとはな。いいだろう。どのみち俺たちは戦い続けるしかない。あの炎の剣があればいくらか勝機も見えてくるってもんだ。ただしお前たち二人が揃えばの話だが。いいわ、あなたたちが私に協力するというなら。俺は正直まだ混乱してる。だがまた奴隷に戻るくらいなら戦う。決まりだ。スルドどもを倒すために俺たちは協力する。とはいえまずはビエゾーからだ。いいな。この先のウルベザクに別の隠れ家がある。同志たちとはそこで落ち合う手はずだ。 Irgendwas verbirgt sie noch. Irgendwas hat sie uns nicht erzählt. Aber schon heftig, dass sie quasi die alle nur als Sklaven behandeln, um Energie zu bekommen, um den nächsten Herrscher zu wählen. Finde ich schon heftig.Ich glaube, das wird noch richtig interessant hier. Hoppala.
Okay, also kann man sogar schwimmen. Also wenn man schwimmen kann, gibt es bestimmt dann auch so ein Unterwasserlevel. Ich bin wirklich gespannt, was hier noch alles kommt. Also erstmal muss ich, ist mein erstes Ziel anscheinend, die 5 Lords zur Strecke zu bringen. Na,